傷を癒したまえ。すみません。まさおお、闇の王子。ほう。これではっきりしました。我は再びよみ。そうはさせます。帝王ベルアルハザードは闇の力だろう。アルハザードは少子ならば私風よ、集いて竜巻となれ。
高の矢スキル型。灼熱の炎で全てを飲み込め。
私を倒逃げようとどうせとは言わない。踏み込みが足りんわ。風よ、集いて竜巻となれ。やがったな。内向の刃地球なぜ力がみなぎってくる。エグベルトよ、